あれこれ吐いてばらまかないと寝られやしない、やりきれない地平道端とぶちまけないと釈然としない、一生そして心臓を投げ合ってせっせら笑うのがこの街の異様なモラリティなんだ。セルフィーこそが全てなのという少女に、気まぐれな道場だとかサブカルチャーが着弾する、あいにくの予報ですが本日東京一帯の空には警報級の悪巧みが降るようです。白昼堂々駅のホームではたくさんもの現実感が彼の背中を線のない駅落としてる、人一人の命がエンタメのようにさも織り込みチラシみたいに消しカスとなって浪費コンテンツの犠牲となる。明日世界が終わるだなんてほら話に、そうだったらいいなと逆に願ってる騎士燃料の時代、何不自由ないこれ以上もないくらいの公正な今世に僕らは見えない何かを欲していた。何千回何万回バカの一つ覚えのように後悔をすんのがこの街の面白いところなんだ。未来図ってマニュアル本には最重要